時代の先端を捉え新たな価値を探求する東京コーリング。原宿のアートギャラリーに現れた大量の花、作家名を伏せて展示する花をテーマにしたアート作品が新しい体験をもたらす。プレゼンテッドバイレクサス。原宿のギャラリーに集まる人々の目線を釘付けにする展示が行われている。仕掛け人は清華大学と藤原宏。事業の一環として展示が行われた。あらゆる手法を使って表現された花たち。著名な作家の作品とその学生の作品と一緒にこう同列で並ぶっていうところ、簡単に言うとこうランダムにこう配置されているという形ですね。クレジットをされていないノンクレジットということは、その作品が著名な方の作品なのか学生の作品なのか、お客様のこう価値観っていうものをちょっと試してみようかなという、ちょっといたずら心も含まれているような